ちは、笑顔が素敵で超かっこいいケビンです。今日もですね、訓練された無能のここが注意皆さんということでお話をさせていただきたいと思います。今日はですね、3つのお話をさせていただきたいと思います。まず最初は協力という名の押し付けをするんですよ。協力してよね、お願い協力して。協力って何の協力か、自分の都合のいいことをしたいからための協力なんですよ。で、協力しないと怒ってる。なんだこれのことは協力しないんだよ、なんだかよ。相手が本当にそう思ってるなら心の中から協力してもらえると思うんですよ。ですからね、協力してもらえるように、もう自分もこういうふうに戒めていかなきゃいけない。協力という名のもとにですね、いろんなことを押し付けてはいけないよということでございます。そして許すということがわからないので、相手をボロボロに痛めつけてる感覚がないんです。自分もだって結構多いですよね。頭が下げられない、ありがとうは言えない。結構ね、ありがとうが言えない方多いと思うんですよ。ありがとうも言えません、ごめんなさいもできません。ですから相手がどうなろうが、俺もいいんだよ、相手をとことん追い詰めてしまうっていうね、ごめんね、ありがとうとか、そういうことが言えない人って結構これまずいと思います。かなり危ないと思います。許すということがわからないということはいけないことです。相手に感謝の気持ちとか許すとか、ぜひ皆様もこの点に注意してください。理屈は言うが、全て自分で決められずにいつも指示を待ってるんです。で、もう君の周りもいるとね、じゃああんた責任取ってよって言うとね、俺はただ意見言っただけだよ、理由言っただけだよ、ただ言っただけだよ、こうなるんですよ。じゃああんたがやればいいじゃないかって、やれないんですよ。結構ありませんか。常に自分がいろんなことを言うけれど、指示を常に待ってる、決められないんですよね。ですから決定をしないということは相手が言ってくれるのを待ってるんですよ。で、相手が言ってこうやってやればって、失敗するとほらお前、俺が言った通りだろよって、相手の今度は罵ったりで、ケツめくっていろんなことやっちゃうわけですよ。言ったことに対して責任を持つということが行動につながると思いますので、ぜひ皆さんよろしくお願いしたいと思います。今日はですね、3つのポイントを説明申し上げました。1つは協力という名の押し付けをする。2つ目、許すことがわからないので相手をボロボロに痛めつけちゃう。そして3つ目、力士兵が全て自分で決められず常に指示を待っている。前回お話ししました4つと合わせまして7項目がですね、実は訓練されたもののチェックポイントの1つではないのかなというふうに結構考えております。そんなことで皆さんもですね、これに当てはまると、このパターンではですね、絶対物事進みませんので、ぜひ皆様ご注意を申し上げてやっていただきたいなというふうに思っております。そんなところで本日の訓練された物のお話を終わらせていただきたいと思います。そしてこの次はですね、過去と未来のお話をちょっとさせていただきたいなと思っております。また来週お会いいたしましょう。さようなら。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録お願いします。アッパーズのあさちゃんでした。なほでした。またねー。